おはようございます。結構熟睡できて、今7時過ぎとかぐらいですかね。ちょっと今から外に行って、コーヒーとか作ったりして朝ごはんを食べようと思います。今コーヒーを入れ終えました。いい感じですね。本当は家だったらこのアクが落ちきる前に捨てちゃうんですけど、外なんで、これカリタの銅のやつなんだっけ、ツバメとかだったよな、フィルターがウェーブ型のやつで、もう2年ぐらい使ってるんですけど、すごくいいですね。で、豆は栃木にあるお日様堂っていうところに一時期友達が住んでて、そこに行ってた時にからもう買ってます。だから3年以上、もうそこから以外買ってないですね。今日はガテマラで。いい朝ですね、本当に。で、朝ごはんはバタール、パンをバターと和三盆とかで焼いたらうまそうだなってさっき思いついて、ちょっとそんな感じで調理をしてみようかと思います。昨日使ったフィネルナイフですね。
ちょっと分厚めに切って完全に創作料理になってますが、すごくあったかくなってきました。で、昨日買った和三本ですね。ほんと昨日のすき焼きめっちゃうまかったですね。これを2つずつとかにしましょうかね。すごいいっぱいのせてんなと思うかもしれないですけど、なんかシュワシュワ溶けちゃうんですよ、口の中で。あと僕が甘いのが大好きっていうのがあるんで、乗せすぎだろうぐらい乗せてやろうと思います。裏側どんな感じかな。あんまり火が強くなかったかな。でもこっちがいい感じなんで、これをもうひっくり返して焦がし系でいこうと思います。焦がしてやろうと思います。とりあえずね、匂いは半端ないっすよ。焦げてる疑惑もありますけど、危なっ。いきます。どうでしょう、この飴色の想像された料理。これはまた後でね、ガシガシ削っていけば多分すぐきれいになるんで、食べてみましょうか。でも絶対うまそう。美味しい。ちょっと飴が糸引いてる感じに。美味しいです。朝ごはんはこんな感じでサクッとしてちょっと散策に出かけてみようと思います。せっかくなんでコットで寝そべってみようと思います。今その辺にいたんですけど、なんと水がめっちゃ侵入してきてて、動いてもさらにどんどん水かさが増してます。やっぱこういう今日はね、天気がいいんですけど、もしかするとかなり気を使って場所とか考えないと
危ないかもしれないですね。ちょっと一旦上の方に待機しようと思います。どういうことなんですかねこれ。いきなり今水かさがこう増えてきて、なんだろう、ちょっとだけ怖いですね。生餃子これ100円ぐらいでした。2日目のお昼です。1個落ちました今ただ案外焼き色的には悪くないというか、危ない、ちょっと悪くないんじゃないですかね。1個死んじゃいましたけど。いい感じなので揚げていこうと思います。よっ、お、ちょっと揚げた感じの餃子のタレがあるんで、こんがりしてますね。美味しそう。食べてみましょう。いただきます。こんがりうまく焼けてます。美味しい。これも100円とは到底思えない味です。ちょっとこれ買ったばっかでどんだけ撥水性があるかを試してみようと思います。すごっ、やばまあ周りには湿ってますけど、こんな感じでナンガのオーロラ 450DX です。これにちょっと水をどれぐらい弾くのかつけてみようと思います。なんかシュラフカバーなしでも使えるっていうような、相当弾きますね。これちなみにこの間クリーニングと家でクリーニングをして、この縫い目のところだけに撥水スプレーはつけたんですけど、それにしても全く水も染みないですし、すごいですねやっぱり。さすがなんが。ちなみに僕が今着てるのはこれユニクロのウルトラライトダウンなんですけど、これにやってみましょうか。これもう1年半ぐらい使ってるんでどうなるか分かんないです。終わったかなこれ。この弾かない度合い、ナンガと比べると一目瞭然という、これもどうしようもないですね。
ということでナンガの撥水いかがでしたでしょうか。お鍋を作ろうと思ってて、鍋のもう元を買ってきました。今日は取り出し鍋、塩鍋ですかね。これを入れて野菜切ってやるだけでいいかなと思ってます。具材は昨日余ってたやつとか白菜とかこういうのをもうザックザック切って入れていきます。これ鍋あんま入んないからちょっと切りすぎたかもな。白菜たっぷり食べたいなと思って、なんか白菜鍋になる。これ炭と近くて熱くなってるんで動かします。一旦この辺にね。鍋の素を入れます。とりあえずこんぐらいがいいかな。鶏肉買ってきたんですけど、鶏肉お昼食べちゃって鶏肉ありません。なので適当になんか余ってるやつ入れます。しいたけちゃん、本当今回のこのオピネルめっちゃ楽しいですね。切れるの僕全然料理しないんですけどすげえ切れるなと思って。これ料理しなくてなんでできんだっていうと、昔スープカレー屋さんで働いてたからです。切るぐらい誰でもできるんじゃないですか。でちょっとしめじじゃない、えのきだ。えのきも入れましょうか。昨日買って余ってたですね。これは燃やす。やべえ、入らないこれで実は豆腐を買ってるんですよね。これ豆腐入れたいんですけど入らないですね。これしかもなんか肉を入れるっていう大ビッグイベントも待ってるんで、どうしましょうかね。ちょっと待ってくださいね。まあでもすぐこうしんなりなるんじゃないかな。しんなりなると思うんで、乗せられるだけこうちょっとてんこ盛りで乗せておきましょうか。せっかくなんで。後ですき焼きをしようと思います。これとは別で和三本すき焼きね。
で OK かな。ちょっとじゃあこれで一時時間を置いて、また後でどんな感じになったか肉入れる時とか言います。だいぶグツグツなってきました。美味しそうですね。肉が牛肉しかなくて微妙なんでウインナー入れます。シャウエッセンスめっちゃ切る。こんな感じで出来上がりました。じゃあ食べてみます。白菜からですかね。美味しいですね。おいしい。やっぱ温まりますね、お鍋は。やっぱでも鶏肉は欲しいですね、ウインナーじゃなくて。ウインナーも美味しいですけど、鶏か豚が良かったかな。今からすき焼きを作ろうと思います。恒例の和三本、ちょっと見えにくいですけど、和三本を使ってすき焼きを作ろうと思います。で今日スノーピークのこれスプーンとフォークとちょっと使っちゃったんですけど、3本セットですかね。これ見えます？ここのロゴ、こういうロゴですかね。こんな感じで卵、はい、よいしょ。2枚ぐらいかな。今回直火 OK の河合キャンプ場なんですけど、ほんと鉄板でしかほとんど今回調理してないんですよね。なんか全然鉄板でもいいなっていうふうに思ってます。これ砂糖は昨日砂糖入れて、多いと思うかもしれないですけど、皆さん全然多くないです。これ本当シュワシュワと溶けていく感じなんで、すごい飴色になってきましたよ。これ見えますかね。ちょっとこれランタンのライトを照らしたら分かるかな。じゃあ食べてみようと思います。いただきます。
うわうまっ、めっちゃうまいですねこれ本当にむちゃくちゃうまい。うまっ、最高っすビールと。普通の砂糖よりやっぱこう甘いというか、なんかちょっと語彙力なくて申し訳ないですけど、和三盆だなって感じですね。で今回はセブンで売ってる醤油なんですけど、ちょっと赤丸醤油忘れちゃったんですよ。だからこれを帰ったらこれに赤丸醤油入れてマジックで赤丸って書いても今度から持っていこうと思います。そしたらこういつでも赤丸醤油で作るすき焼きが本当は一番うまいんですよ。福岡の人はみんな知ってます。次焼いてみるのはサンマ。この間家で焼こうと思ったんですけど買えなかったんで、今日はちょっとサンマを焼いてみよう。だいぶお腹もいっぱいになってきたんですけど、せっかくなんでねいろいろと焼いてみたいなっていう好奇心が出てくるもんで、今の音は何でしょう。ブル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 言いましたね。めっちゃむずいなこれ。まあ焼けてる感じはします。一応食べてみようと思います。まだ焼けてないかな。これはどうなのか、まだなのかわかんないけど、うまい。今からミスジを焼くんですけど、ちょっと準備で胡椒と塩ね、ちょっと入れすぎちゃった。音完璧。1時間以上放置してたんで、どんな感じになってるかちょっと分かんないですけど、やべえなこれ、めっちゃ柔らかい。わすごっ、これはなかなかの感じに出来上がってる可能性があります。よっ、うわすげえ。これ最初切り目入れたんですよ、上にちょっとね。これは手でやってもいいのかな。おわこれはうまいんじゃないか。これはどう考えてもうまいやつじゃないか。ちょっとこれすごいんじゃないですかねこれ。うわすっごっ、これやば。めっちゃうまそうっすよこれ。うわすごいすごい、これやばい。めっちゃみずみずしい。超うまそう。これやばい、これすげえうまそう。
れまんまで食べてみましょう。玉ねぎと甘そう。うわすごっ、甘っ、みずみずしい。これうまいですね。これ塩でつけてもうまそう。ちょっと塩で食べてみます。塩ちょっとつけて、もうホクホクで相当焼けて味が凝縮されてますね。これ甘い、美味しい。この高級ステーキ店のような焼き具合どうでしょう。いい感じにまあ当然溶けないんで下に置いて、すごいよすごいよ、これめっちゃ風味ついてますよこれ。おっぱ、ほら、うわうまそう。やっぱいい匂い、超いい匂い。じゃあこれを切ります。結構生やな。これちょっと焼き足らんかもしれませんね。ちょっと両面焼いて食べればちょうどいいぐらいかな。やっぱ分厚い肉はなかなか焼けないですね。難しい。食べてみます。塩、少々いただきます。うまっ。やっぱバター入れてるんで香ばしくて美味しいです。美味しい。最後にバターで風味つけるのはいいかもしれないですね。はい、ということで味噌汁をバターで焼いてみました。朝です。今からコーヒーとこのコンビニで買ったチョコをまとったポテトチップスにさらにアーモンドをプラスしたというのは朝からこんなの食うんかいっていう感じですけど、いつも甘いのを食べるんで
朝ごはんは今日はこれにしようと思います。今お湯沸かしてます。丸太も昨日拾ってきたのが結構焼けて、こんな感じになってます。少し曇り模様ですが、キャンプ最終日、楽しんでいこうと思います。歩いてくるんですかね、皆さん。すごいですね。こんな感じです。お通し的なものが出てきました。はい。俺もね、ちょうど8分がいいかなと思っていつも8分見て、ちょうどいいわ。地元の人がビールを飲むでしょうね。ビールいっぱい入ってました。まずこれが天ぷらそばですね。すごい美味しそう。あ、うどんだ。天ぷらうどんだ。天ぷらうどん。これが肉うどんに卵をトッピングです。すごい、うまそうだなこれ。いただきます。めっちゃうまいですね。なんか2玉分ぐらい入ってるみたいです。すごいお腹いっぱいで全部食べきれませんでした。この駐車場になんか売ってるみたいですね。ちなみにお店はこちらです。それでは。